こんにちは、旅家です。旅する暮らしに憧れて、軽トラックの荷台に家を建てました。小さな家の小さな旅の物語、一緒に楽しんでいただけたら幸いです。今日も雨が降る中、車中泊にやってきました。どんどん山奥に向かっていきます。誰もいない霧深い森。静かな雨音が孤独を引き立てます。映像だと分かりにくいのですが、壁紙を全面に貼りました。生活の質と防火性能がアップしました。人をダメにするソファー。今日は冬物の布団を入れてきました。こういった社内の DIY、アイデア出しするところからメンバーシップでは共有しています。進捗の様子や苦悩の様子などどんどん発信しています。ぜひ皆さんも旅クラメンバーに加入してください。詳細は概要欄にあります。ただいまの気温7度。これからどんどん寒くなるみたいです。まだしっくりくる内装ができてません。今日はこんなスタイルで行ってみたいと思います。新しいクッカーを用意してきました。取っ手と蓋のついたクッカーです。せいろもついているので料理がはかどりそうです。ご飯を炊くのにぴったりなんじゃないかと思っています。早速今日の夕飯を作っていきます。
米を 0.5 合ほど炊いていきます。水は目分量です。ウォルナットの蓋がとっても可愛いですね。今日のおかずは麻婆豆腐。まずはネギをみじん切りにしていきます。豆腐も適当なサイズにカット。火を入れる前にひき肉と野菜を混ぜちゃいます。こうすることで油跳ねが少なくなります。
ていきましょう。とろみの粉も待ってる間に作っておきます。美味しそうですが、なんだか量が多いですね。豆腐を混ぜていきます。麻婆豆腐のタレを入れます。ちょっとだけ水を足して煮詰めていきます。火が通ったので、とろみの液を入れます。麻婆豆腐完成です。風が強くて換気扇の蓋が取れました。時折吹く強風は車体を揺らします。ではいただきます。美味しい。寒い日に麻婆豆腐最高です。白いご飯も美味しい。
いぶ風が強いです。大丈夫かな。雨もどんどん強くなってきました。多すぎたと心配しましたが、ペロリと平らげました。美味しかった。ごちそうさまでした。片付けをしていきます。新しくラックを導入しました。さてと、今日の夜のお供は塩もなかです。ランタンをつけて夜ののんびりタイムを楽しみます。温かいココアも入れます。プロジェクターで動画を楽しみます。とても贅沢な時間ですね。雨のゲーミング車中泊です。
楽しかった。そろそろ寝る準備をします。ナンガの冬用シュラフを持ってきました。これならどんなに寒くても耐えられます。では、おやすみなさい。寒かった。朝になると雨は止んでいました。朝食を作っていきます。
茶漬けです。蓋の上でお湯を沸かせば一石二鳥ですね。ご飯が炊き上がりました。今日は梅のお茶漬けです。
ます。優しい味、朝にぴったり、美味しいです。今日の物語はいかがだったでしょうか。小さな家の小さな旅の物語はこれからも続きます。チャンネル登録やベルボタンを押していただくと最新話を見逃しません。メンバーシップでは裏話や皆さんとの交流を楽しんでいます。X、Instagram、TikTok も運営しています。それぞれのリンク、詳細は概要欄をご覧ください。それでは次の旅でまたお会いしましょう。ではまた。